このような仕方で房の雨漏り診断書では雨漏り調査からの修理、そして、外壁外装のタイルも含めた美観工事までですねしっかりやっております。この後このタイルがきれいになった後に、この目地ですね、こういうところタイルとタイルの間の隙間を目地っていうんですけど、その目地の少なくなったモルタルをしっかり埋めていきます。ここ分かるでしょうかね。ここにモルタル欠損してるんですね。でそこをきちんと欠損して、もう一回そこきれいにしますけどね。でその後ここ全体を透明の防水剤で覆う工事をやっていきたいと思います。こんな感じでやっていきたいと思います。